おゆきトークショーで披露したセミの鳴き真似ごちそうさまでした。面白かったですといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ついにやったんですよ。ついにやりました。でも一回イキズライブのラジオ、ひらのラジオの方で初回出させていただいた時にやらせていただいたんですけど、今回まさかの目の前にして対面でやらせていただくことになるとは思ってなかったので、まあ面白かったと言っていただけてよかったです。あ、もうぴったり。そうそう。そうだね。もう夏だからさ。ねえ。まだ見たことない人もいるかも。いいんですか？あらら聞きたい。では皆さん目をつぶっていただいて、目をつぶる。はい。目もつぶっていただいて、ぜひ目をつぶっていただいて参ります。ちょっと顔はね映さない方があれかなと思います。夏を感じますね。すごい。長い。お、ちょっと収まってきた。収まってきた。全然ピーとかじゃないんだね。確かに。イルミン系じゃなかった。待っちゃった。10人やったらもっとすごいことになる。